ちご餅。ちご餅。おっぱいまんじゅうじゃねえんですよ。やめてください。やめてください。いただきます。どう？落ち着きなさい。どうしましたか？どうしましたか？大野君どうしましたか？大野君、今そこでね、味がしない。美味しい。美味しいよ。今、相葉君の感想の時間やから。あ、美味しい。